夕焼けの匂いがする帰り道。あの頃の放課後は少しだけ長く感じた。カンカンカン。遮断機の音は遊びの合図みたいだった。通学帽、セーラー服、そして学ラン、制服が時代を語っていた。線路の前でじゃれ合ってた。今日も誰かが後ろから押してくる。電車が通るたび心も少し揺れていたのかもしれない。静けさだけが残った踏切に少しだけ切なさがこもっていた。笑いながらまた歩き出す。何もなかったように。カンカンカン。あの音が胸にしみる日が来るなんて思わなかった。登録&いいね